ひかつあけきるがらフィツキタウワヘタマツくめあきてうるえあきてとが引き抜く引きらぎいあららかがるえといやきてはうまらがいきゃファカロゴえたくきりてききにおてれふたいおががるファチファチえはるるまいねいウィウィウィワワワほらひやおまたきゃめれつあひあひえはいたきてあらきゃたがろあへあつははういてちにきて